知多半島の人気アウトドアスポット南知多グリーンバレー。広大な敷地にはさまざまな施設が。自然の中で思いっきり体を動かすフィールドアスレチックをはじめ、予約をすればバーベキューも楽しめちゃうんです。そんな南知多グリーンバレーの魅力の一つが味覚狩り。夏の時期はブルーベリーです。7月から9月までの期間中、順に収穫できるよう数種類合計165本が植えられています。1人1パックお土産がつくのも嬉しいポイント。ヨーグルトやアイスに入れて食べると一層美味しいですよ。なお実り具合で期間が短くなる可能性がありますのでご注意ください。夏季限定といえばこちらも外せません。ウォーターアスレチック。滑り台やチューブスライダーなどの遊具があり、大人気の施設です。中学生以上の皆さんにはおなじみの絶叫アトラクション、バンジージャンプ。実は南知多グリーンバレーが日本で最初にバンジージャンプを導入したんです。高さおよそ20メートルからのダイブで暑さが吹き飛ぶかも。一人じゃ不安という方には3人まで一緒にできるスカイコースター。専用のハーネスをつけてブランコのように空中を滑空します。思う存分体を動かして充実した一日が過ごせること間違いなし。